こんにちは、日本語クラスです。皆さん、最近どうですか？元気ですか？え質問ですかってね。そう、質問ですよ、皆さん。これを聞いてくださっているあなた、そこにいるあなたです。はい。最近の生活はどうでしょうか？はい。毎日仕事で忙しい人、ね、そういう人も多いと思いますし、えー会社ね、仕事もそうだし、あとは、学生さんもちょっといるかもしれないですね。勉強で忙しいよっていう人とか、いや、子供を育ててるんですよ。本当に大変ですとかね。いろんな人いると思います。はい。あとは、病気ですとかそういう人もいるかもしれないですね。はい。えーどうでしょう今、毎日どうですか？忙しいですか？やっぱり。楽しいですか？うん。ねえ。ちょっと皆さんこれを見てほしいんですけど、えってね、何ですかこの小さい、何このセルみたいなものはね。これはですね、カレンダーです。はい。あの、みんなの国にもこういうカレンダーあるかもしれないですね。日本でもこういう全部をこう縦に書くカレンダーっていうのがあるんですね。で、これ見ると1年というのがこの紙1枚にこうかけてしまうという、簡単にかけてしまいますね。そして今私たちはどこに生きています？今私たちはどこにいる？うん。この YouTube、ポッドキャストを聞いてくださっている時で、それぞれ違うと思うんですけど、今私が話している、今は6月なんですね。で、6月の、大体この辺で私話してますよね。はい。ということは、これ見るとちょうど真ん中くらいなんですよ。はい。で、皆さん知っている通り、今年2024年は、もう6月、今6月ということは、もう大体もう半分が終わったんですね。そうです、みんな。終わったんですよ。そう。ここにね、1月1日、2日、3日とか書いてあります。お正月のお休みあった。でもここもう全部終わりました。2月、3月、4月、5月は終わったし、6月に今入っています。はい。で、今年というのは、半分終わるのは6月30日で終わって、7月1日からまたあと半分は残ってますね。はい。だけど、もう半年、もう半分しか、50%ぐらいしかもう残ってないんですよ。今年、2024年。どう思います？どう思いますか？こう、聞いてるあなた。どんな気持ちですか今？うん。これ人によって違うと思う。いや、早いなっていう人と、いや、もう毎日毎日大変なんです。疲れた。まだ半分しか終わってないんですかって思う人といろいろいると思うんですね。で、大体大人になると、大人の人は大体こう、早い。もう今年が半分も終わってしまった。という気持ちになることが多いです。はい。でそこですね。それなんですよ。今日はね、私はちょっとみんなともう一回今年のことを考えたい。はい。私たち、もう今半分来てるんです。大体ね。だけど、ちょっとどうしよう。終わっちゃうって思うけど、でもまだ半分は残ってるから、これ、大体こう、1月とかに、日本人はよく、よし、今年は何々をしようとか、何々ができるようになろうとか、今年は絶対何々をするぞとか、
なんか決めます今年の目標ですね。そう。多分みんなの国でも少しは考えると思うんですよ。うん。まあ、もしかしたらクリスマスに考えたりする国もあるかもしれない。私わかんないけど。はい。ですが日本、あと3月とかね、国によってはこう3月ぐらいがこうお正月って考える国もありますからね、そういう国でもいいんですけど、まあそれでも2024っていうのはもう1月から始まっていて、まあね、もう半分そろそろ終わっちゃうから、このまま終わっていいですかという話です。皆さんね。そう。で、ちょっと思い出すと、まあ、日本人はよくこの1月に、よくあそこに行きます。どこ？はい、ここ。はい。お寺とか神社とかに行ってお祈りします。はい。ね。で、ここ行って、まあ、神様の前で、今年はいい年でありますように、そして私は今年は、運動してもっと健康な体になりますとか、心の中でお祈りします。はい。見てください。こんなにたくさんの人たちがですね、神様に挨拶したい。神様に私のお願いを聞いてもらいたいと、みんなの順番で待ってるんですね。こんなにもですね、人間、人というのは、こう、1月、まあ、日本人は特に1月に何々をしようと、こう、決めたりすると。だけど、実際ね、その時決めた、1月決めた目標、どのくらいできてますかというところ、それが一番大事ですよね。目標を考える、プランを考える、計画を立てる、楽しいです。もう楽しいもノートに書いたり、手帳とかスケジュール手帳とかに書いてみたりするんですけど、やるかやらないかは、それはまた別の話。次のステップです。とても難しいこと。ね。もちろんこれ私もですよ。同じですよ。そう。だからみんなと今日はね、この、まあ、2024年何々をしたいと心の中で決めた。またはノートに書いた。皆さんノートにあの時書いたでしょ。あれ今できてる？本当にやってるっていうのを思い出して、やってない人多いと思います。はっきり言って。ほとんどやってない。でもいいんです。やってなくても大丈夫。やってないのはあなただけじゃありません。みんなやってないと思っていいですよ。ほとんどみんな、もう、毎日忙しくてできないとかね。はい。だから、それでも、今ちょっと思い出して、今まだ6月だから、ね。6月、そっか、あれをやろうと、2024年はあれをやろうと思ってたんだって思い出して、7月からでもいいし、またはもうすぐね、6月中にすぐ、よし、じゃあ、もう一回やろう、頑張ろう、もう一回考えようっていう風にね、こう、思い出しましょう、一緒に。と思ってます。で、思い出して実際に少しでもやれば、まだあと6ヶ月残ってますから、ここで少しそれをやれば、2024年12月31日になった時に、今年は2024年は何々をやった。よし、よかったな。次の2025年もいい年にしようと、プラスに考える。ポジティブに考えられますから、ね、ちょっと今なんだっけ今年、何の目標を考えたかなというのを思い出しましょう、一緒に。はい。じゃあ、私も一緒に思い出しますね。うん。で、よくですね、普通の人と言ったらなんですけれど、多くの人が目標にしやすいテーマというのが、だいたい6個あるらしいです。大体ね。はい。で、例えばですね、一つずついくと、仕事についての目標、健康の目標、恋愛の目標。恋愛はこう恋人が欲しいとかそういうのですね。愛です。ラブです。はい。で、趣味の目標、お金の目標、そして家族の目標。はい。だいたいこういうことに関係した
目標とかプランとかこれをやろうとか考える人が多いらしいです。ね、じゃあ皆さんちょっと簡単に1個ずつ見ていきましょうか。多分あなたの目標、今年2024年これをやろうって思った目標、多分どこかには入ってると思う。はい。で、それできてなくても今からやろうっていうこと。ちょっとでもやろうってこと。はい。で、ちょっと目標を少し簡単に考え直しましょう、一緒に。はい。じゃあ行きますよ。ちょっとね、目標難しすぎるとできないから。うん。できなかったでしょ、この5ヶ月。やらなかったでしょ、何もあなた。そう。でもう一回考えよう、一緒にね。で、いきますよ。で、仕事の目標。例えばですね、今年は残業しません。はい。資格を取ります。資格なんかテストに合格する。うん。仕事に関係があるテストに合格して、給料を上げるぞとかそういうのですね。とか、これ難しいですね、漢字ね。次。昇進と読みます。昇進する。これは自分の会社でのポジションを上に上げるってことです。はい。課長になりたいとか部長になりたいとかそういうのです。上の人になりたい、偉くなりたいってこと。それが目標。または仕事を変えたいです。今の仕事はあんまり良くないから違う会社に行きたいとかね、そういうの。はい。こういう目標を考えた人いると思いますよ。はい。目標はいいんですよ。考えるのはもちろん。うん。どうです今。できました？今6月ですけど、5ヶ月経ちましたよ。できた？あの、例えばね、じゃあ今年は残業しないぞ。去年はいっぱいしちゃったから。毎日2時間残業しちゃった。もう家に帰るのが遅いし、お腹空いてるしとかあると思いますけど、もしね、今もそれが続いている？ダメだ。今年も毎日2時間残業してる。時々3時間やってるよってね、いう時あるんだったら、やっぱりこの残業しない。残業はゼロにする。ゼロっていうのはやっぱり難しいから、で残業は1時間だけにするとか、またはちょっと朝早く行って、朝に仕事をする。で帰るのはもうちょっと早く帰るっていう風にちょっとプランを考え直す。そうするとちょっと生活のリズムも変わりますね。うん。ちょっとそういう風に考えてみてください。だから残業しないって思うと、ゼロって思うとちょっと、ダメだ。毎日やっぱり2時間やっちゃったって思って、私はダメな人間です。仕事をするのが遅いんですって、って思っちゃうから、そうじゃなくて、仕方ない。仕事が多いんですよ、実際。だから残業はするけど、じゃあ1時間だけとか、っていうふうにもうちょっと、簡単にしましょう。目標。優しくしましょう、自分に。ね。で、じゃあ、例えばもう仕事を変えたいって人ね、いや、変えてないんです。今年こそ違う会社行こうと思ったのにダメなんです。まだ同じ会社にいますって人は仕方ないですよ。それもしょうがない。ね。だけど、じゃあ、ちょっと調べてみましょうか。ね。インターネットでも、または友達とかにも他の会社の情報を聞いてみる。ちょっとだけでいいから少し動いてください。なんかやってみよう。ね。仕事を変えるってやっぱりとってもエネルギーがいるから、そんなに簡単じゃないですよ。すぐにね、もうよし、明日さようなら、明日変えます、バイバイ、この仕事さようならとかできないじゃないですか。だからだけどちょっとだけでいいから何回動いてください。なんかやる、調べてみるね。エージェントに登録するとか何でもいいからやってみる。ちょっと動く。そしたらもし今年仕事ずっと変わらなくても少しは動いたなって思ってまた12月12月31日迎えられます。何もしなかったよりちょっとは動いたから、よし来年は変えようってちょっとポジティブになると思いますね。じゃあ次、健康。これちょっとずつ見ていきますね。健康の人多いと思いますね。これすごく多いと思います。週に3回は運動する。
という目標。はい。毎日12時までに寝る。はい。寝てます？健康なものを食べる。部屋を掃除する。はい。この部屋を掃除するは、ちょっとどこのカテゴリーに入れようか迷ったんですけど、部屋がやっぱり綺麗だと体も健康になるという調査、データがあるので、ここに入れました。はい。一番多いの多分これ、運動するですね。週に3回は運動する、ジムに行くとか、または、毎日30分歩くとか、会社から帰ってきたら、学校から帰ってきたら、夕飯を食べた後に夜ちょっと歩くとか、そういう目標。はい。ダメです。全然できてませんって人。わかります。気持ちはわかる。ねえ。雨が降ってるんですとか、今日は風が強いですとか、もう今日は疲れちゃったからとか、ありますね。いいから、それも仕方がない。いいです。しょうがないです。私もよくありますから。ただ、そしたらじゃあ、目標をやっぱりもうちょっと簡単に考え直しましょう。この人だと、週に3回は運動するだったから、3回はやめようじゃん。1回でいいですよ。本当に。1回でいい。1回運動するだけど、それも簡単でいいですね。走るっていう目標はやめてください。もう。無理です。走らない。ね。急に走ると足が痛くなって怪我してしまうから、歩くに変える。歩く。それも1週間に1回でいいから。ね。1週間に1回歩く。はい。ただ、ちょっとですね、いつ歩くかは決めておいた方がいいらしいですよ。目標はね。何時でもいいやだとやっぱりできないみたい。だから、夕飯を食べた後でもいいし、お風呂に入る前とかでもいいし、何かこうちょっとここの時間はやるっていうのだけちょっと決めておいてね。まずは1回でいいから週に1回やってみるって、ちょっとずつやっていくと、あれなんかちょっと歩いたら気持ちが良くなったなとか、ストレスが少しなくなったとか、なんかそういう新しいことが起きるはずなので、ちょっとでいいから始めてみましょうね。運動はね、私は本当によくわかります。自分もそうなので、本当にね、ちょっとから始めるっていうのはね、それでも大変だったりするんですけど、まずじゃあ靴を履いてください。もうね、外に出てね、出れば歩くから、はい、そう思います。で、あとは毎日12時までに寝るっていうね、これも思ってるより簡単じゃなかったりしますよね。私もね、夜 YouTube 急にやったりする時あるし、そうすると皆さんとても優しいから一緒に聞いてくれたりして、もう12時過ぎちゃったのにね、聞いちゃった YouTube ライブとかね、あるんですけど、12時までに寝る。そうですね。じゃあ12時15分までに寝るとかにちょっとしましょうか。ちょっと優しくする、自分に。で、12時15分までができたら、もしかしたら12時10分までに寝るっていうのが次新しい目標でできるかもしれないから、ちょっと1ヶ月ごとぐらいにこう目標を変えていく。で、最後12月になった時に12時までに寝るができれば OK と思いましょう。ちょっとだから自分に優しくしてください。急に難しい目標を立てるとできない。はい。ね。で、あとは部屋を掃除するっていうのもこれ結構多いと思います。今年は部屋を片付けようと。絶対きれいにするんだ。で、友達を家に呼ぶんだとか、恋人を家に呼んであげるんだとか考えてるんだけど、あれ？私の部屋の机は何ですか？あれは誰ですか？あんなに汚くした人。はい、私ですってね。そう、はい、あなたです。はい、あると思います。ちょっとでいいから。ちょっとずつ。部屋の全部きれいにしなくていいです。部屋の、いいですよ。本当に引き出しの1個の引き出しだけでいい。そこだけ
開けて、ちょっとだけいらないものを捨ててみましょう。ちょっとでいい。そしたらちょっとずつ気持ちが良くなると思います。はい。ちょっとずつ始めるのが大事です。なんでもね。はい。じゃあ次。恋愛。ラブです。愛です。愛についての、目標を考えた人もいると思います。例えばですね、夏までに恋人を作ろう。ねえ。とか、恋人と年に2回旅行に行くとか、こっちはもう恋人がいる人ですね。はい、もう恋人いるんだけど毎日毎日忙しくて全然一緒に遊びに行けない。だから去年はどこも一緒に行けなかった。遠くに行けなかった。だからちょっと恋人がこう怒ってる。私たちの時間少ないって怒ってるから、ダメだ、良くない、これは良くないね、旅行行こうって最初は思ってた。だけど5ヶ月経ちました。今6月。行ってます？まだ行ってないっていう場合ね。はい。まだ時間あります。あと半年時間あるから、あと6ヶ月残ってますから、旅行に行くというのは1回でいいから。あと1回でいいから、どこか行きましょう。もう早く予定を考えてしまってください。もうスケジュール表に書いちゃう。ね。決めちゃう。はい。やっちゃってください。いってらっしゃい。で、あとはこれね、夏までに恋人を作る。はい。日本とかだと夏にたくさんイベントがあります。夏楽しい時いっぱいある。はい。友達と一緒にそこに行きたいとか、恋人と一緒に行きたいとかね、やっぱりあると思います。一緒に花火を見たいとかね、ファイアワークですね。はい。日本人多いんですね。その時恋人いないと一緒に行けないですから、ね、恋人作ろうと思ったのにまだいないとかね、大丈夫ですよ。ちょっと落ち着いて、じゃあまず髪を切りに行って少しきれいにしてね、ヘアサロン行ってですね、で、綺麗な服を着て、でも新しく買わなくていいから。で、ちょっと綺麗にして街をこう歩いたり、ちょっと今まで行ったことない場所に行ったりして、ちょっといろんな人と話してみる。街の人とかね。はい、でもいいと思います。はい。もしかしたら図書館とかで誰か素敵な人と会えるかもしれないし、ちょっとなんかやってみます。ちょっと動いてみる。ね。動いてないでしょ、今まで。ずっと。学校とか仕事とか、そればっかりやってたでしょ。ダメですよ。ね。ちょっとでいいから動きましょう。ね。もしかしたら旅行に行くでもいいかも。ちょっと一人で旅行に行くでもいいし、友達と旅行に行くでもいいかも。何か起こるはず。はい。いってらっしゃい。次、4番、趣味。趣味も意外といると思いますよ。はい、例えばですね、趣味を見つけるというのが目標。趣味がないんですという人ね。これ日本人だけですかね。日本人結構多いんですよ。いや、仕事ばっかりなんです。毎日毎日仕事ばっかりとか、毎日学校ばっかり。あと、アルバイト行ってるだけでもう夜になったら YouTube、TikTok 見てもう寝るだけなんです。趣味ないんですっていう人結構多くて、今年は新しい趣味を見つける。で、趣味を見つけてそこで新しい友達を作るとか、そういうことをね、考える人結構日本では多くて、皆さんの国ではどうでしょうね。うん。趣味探してるって人、見つかりました？新しい趣味始めました？ピアノを弾くとか、運動するでもいいし、いろいろありますよね。山に登りに行くとかもあるし、何でもいいですよね、趣味。うん。自分で本を書いてみるとかもあるかもしれない。いいんです、何でもね。絵を描くでもいいし。やってます？どうかな？これね、ちょっとでいいからなんかやってみましょう。何でもいいから。散歩でもいいんですよ。趣味ですよ、それも。いいです。ね。小さなことから始めましょう。あとは、旅行に行くっていう趣味。これも、どうです？行きました？これ考えてた人？どっか行きた？自分の国の中とか、外国とか、2024年はどこどこの国に行こうと思うって思ってたけど、行きました？
ね、多分大体の人が言ってないです。はい。私もあまりっていうか私も言ってない。はい。だからダメですね。でも大丈夫。まだ6ヶ月残ってるから行きましょう。うん。で、次。これは皆さん多いんじゃないですか？この YouTube 聞いてくださってる皆さん真面目だから。日本語の勉強の目標です。例えば、毎日10個漢字を覚えようと思いますってね。本当考えそうですよね。今年は2024年、絶対 JLPT 合格するとか、そういうこと。例えば、で、漢字を覚えよう。漢字がダメだとか、毎日ノートに書こうとか、何ですか、本を読んで10個覚えようとか、あとは漢字だけじゃなくて、話すのが上手になろうとか、聞くのがもっと聞けるようになろうとか、いろんな目標を考えた人きっと多いと思うんですね。そう、だから私の YouTube 見てくれてる、聞いてくれてると思いますし、そう、ただね、あんまり難しすぎる目標はやっぱりやめた方がいい。無理です。そう。で、簡単でいいから。例えばこれ毎日10個漢字を覚える。これ10個って結構大変でしょう。できないでしょう。できなかったでしょこの5ヶ月。だから10個じゃなくていいです。もう。まず1個。1個でいいです。1個でもいいです。1個だって毎日毎日やったら、1年間やったら365個の漢字を覚えられる。365の言葉を覚えられる。すごいことですよ。ね。だから1個だったら、例えば会社に行くとき、朝行く電車の中で覚えるとか、帰ってくるとき電車で覚えるでもいいし、できると思います。1個ならなんとか。ね。だから1個ができた。1個が1ヶ月間続けられたら、そしたら2個にすればいい。はい。この10個漢字を覚えるは多分3日ぐらいできたと思います。3日はできた。だけど4日目はもうちょっと無理。できて4個。4個は覚えられたけど、あと6個は寝てますね。多分電車で寝てますね、あなたはね。はい。普通の人はそうです。いいです、それでも。だから今までのことはもういいから、もっともっと簡単にして、少しでも、私は毎日やっているって思ってください。ポジティブになれます。気持ちが良くなります。はい。1個でいいんですよ。素晴らしいですよ。ね。で、次、お金。お金の目標も結構多いですね。私も考えますよ。やっぱりお金の目標。今年は何々何々ね。それが一番多いのが、やっぱり貯金。貯金しよう。お金を貯めようです。例えば、毎月3万円貯金するというの。はい。お金貯めよう。ね。できてます？使っちゃった？銀行にお金入ってますかね。うん。でもこれ3万円が無理だったら1万円でいいんです。だから5000円でもいいし、ね。ちょっとでいいから。ゼロじゃなくてちょっとでいいから。1000円でもいいから。ね。目標変えてください。もっと簡単にしてあげてください。ここね。できてなかったらね。で、次。これよく最近多いと思いますね。みんなの国でも。副業を始めるというのです。副業っていうのは、自分の今のメインの仕事、今毎日している、一番中心の仕事じゃなくて、例えば家に仕事終わって家帰ってきてから、2時間ぐらいでやる別の仕事とか、週末だけやるいつもやっている仕事じゃない別の仕事ってことです。それが副業です。二つ目の仕事ってこと。セカンドジョブです。はい。例えばYouTube を始めるっていうのも副業に入ります。うんうん。そういうのもあるし、何かねこう仕事してるんだけど、夜だけちょっと
と簡単なアルバイトをやってますとか、そういうのももちろん副業だし、はい。これが目標だった場合ですね。どうです？できてます？これね、できてない場合は、やっぱり簡単な目標に変えましょう。ちょっとでいいから。はい。副業を毎日やろうって思ってたけど、やっぱり体が大変だったら、もう週に2回で十分です。素晴らしいです。そのくらいに変えましょう。ね。そしたらちょっとずつ始められて、体が慣れてきたら、週に3日、週に4日って増やせますから、そういうふうに変えてください。ね。少しはできるはず。うん。で、あともう一個。これもですね、多いと思います。本を読むです。毎月1冊本を読むという目標を考えた人。はい。本を読みたいっていう人結構多いと思うんですね。だけど、1冊じゃなくて、例えば5冊読むとかね、考えちゃったとか、だとしたらやっぱりもっと減らした方がいいし、1冊を読むっていうだけでもやっぱり忙しいとなかなかできないですよね。だから1冊じゃなくて半分でもいいですよ。うん。半分。だから2ヶ月に1冊を読むでもいいと思う。2ヶ月に1冊を読むでもいいし、または本は全部読まないけど読みたいところだけ読むとかでもいいと思います。その本の種類によりますけど、なんかビジネス関係の本とかだったら最初から最後まで全部読まなくてもいいですから、読みたい必要なところだけを読む。でそれでもう読んだことにする。で次の本をもう読むとかいいからね。簡単に変えましょう、目標。でもやっぱり読んだ方がいいと思います。本はやっぱりいろんな情報が書いてありますね。大事。はい、次。家族についてですね。ちょっと待ってね。お金ありましたね。はい、家族が最後ですね。これも意外と多いと思いますよ。家族についての目標、読みます。週末、家族で出かけるという目標とか、親の手伝いをするとか、子供とサッカーをするとか、こんな目標ですね。はい。一つずつ見ると、週末だけでもね、家族で出かけたい。去年2023年はもう全然出かけてあげなかった。もう忙しくてダメだった。ね。だから土曜日日曜日、土曜日だけは一緒にどこかに行くとか、一緒に外で食事をしに行くとか、遊びに行くとか、はい、そういう目標。だけど週末毎週って目標を立てたけどできないんだったら1ヶ月に2回だけとか、まず1ヶ月に1回だけとか、簡単にしましょう。でこれについては家族に話した方がいいと思います。家族にごめんね、もう今6月だけど全然やっぱり今年も一緒に出かけてないよね、ごめんね、ちょっと目標をねもう一回考えた、やっぱり月に1回だけだけど出かけるようにするからって言って、本当やっぱ喜ばれると思います。1回でも全然違います、本当に。あと気分が変わりますよ、皆さんのね。やっぱり1回出かけると、だから本当にリフレッシュになる、ストレス発散になると思うので、出かけた方がいいです。でちゃんと家族と一緒にねそれをシェアする、その目標をシェアする。あともう一つは、これ皆さんあると思います。これ皆さん関係あると思う。親の手伝いをするっていう目標。はい。お父さんお母さん、自分のお父さんお母さんが近くに住んでる、または一緒に住んでるだったら、去年より手伝ってあげるってね考えてたんだったら、できてますやってます？そう、毎日はできない、忙しいんです、仕事で学校で、だったら週末だけ手伝ってあげるでもいいと思います。喜びますね。やってあげましょう。そう大丈夫、まだあと半年あるから手伝ってあげたらお父さんお母さん喜びますよ。またおじいさんおばあさんでもいいですよね。自分のおじいさんおばあさんでも。はい。あとは、子供とサッカーをする。
自分にね子供がいる人は自分の子供と遊んであげるってことですね。同じ時間を一緒にシェアする、一緒に何かをして思い出を作るっていうこと、はい、よし今年はやろうって思ってたのにやっぱり全然ダメだ、忙しいとか体が痛いとか疲れたとか言って全然できてないという人はこれはやっぱり1ヶ月に1回でいいですから、まずそこから始める、はい、やってみてください。きっと子供もとっても喜びます。はいね、ということでした。皆さんの目標ありました？これ考えてたよっていうの、やってないよっていうの、はい、一つぐらいあるかな。またはできてるよ今年いいよっていう人はいいじゃないですか。そのまま続けてください。はいね。で私の YouTube ではですね、前にライブでお話ししたんですけど、この人がね死ぬ時に後悔することを紹介しました。人が死ぬんですね、みんなね。私も死ぬし、あなたも死にます。はい、もちろんです。死なない人はいません。気持ち悪いですね。いつか死ぬんですけど、その時に、あの時何々をやっておけばよかったな。もう今はできないな。もう死ぬんだ。もう病気だからもう体は動かないとか、または急な事故とかね、死んじゃう、そういうこともあるじゃないですか。で、どういうことをね、人がね、やっておけばよかったと、後悔です。regret です。何をみんな後悔するのかというのが、これ調査したものがあるんですね。で、それがトップ5で調査したものがあるので、これぜひよかったら見てみてください。これ見てくださった方たち意見で、これはねもう世界中の人同じですね、同じ意見になりますねっていう答えをメッセージくださって、だからあなたにも関係があるので死ぬんですよ。そうだからみんなが今日みたいにいっぱい目標を考えてもね、もしかしたらもう今年死んじゃうかもしれないんです、私たち。そうだからそしたらもう悲しいでしょ。もうすぐやった方がいいでしょ、この目標。例えば子供とサッカーをするとかね、よしやろうって思ってたのに、よしじゃあ来週やろうって思ってたのに、もしかしたら今週死んじゃうかもしれないですよ。ありえますよ。わかんないですから何があるかね。そしたらあなたは後悔します。やればよかった、早くやればよかった、子供とサッカーすればよかった、それだったら死んでもよかったのにって思いますから、だから早くやった方がいいんです、本当にね。でまだあるんです、もう一個、死ぬまでにやりたいことトップ10という話もしたことがあります、私の YouTube ライブで。人がですね死ぬまでにこれはやりたいんだっていうことを、世界中の人からアンケートを取って、出たトップ10です。みんなはねこれをやりたいっていうのがあるんですね。面白いですね。これ紹介しましたので、これも、YouTube ライブのカテゴリーのとこに入ってますよ。よかったら見てください。これと、この死ぬ時後悔すること、どっちもライブです。私の YouTube チャンネルのライブのとこに入ってます。これちょっと見ておくと、そうなんだってね、みんながこれやりたいって思ってるんだ、そっかって気がついて、よしじゃあもう早くやった方がいいってきっと思います。本当。2024年にもうそれやっておけば、もういつ死んでもそんなにって残念って思わないから、まずやっておく、と思います。それ本当に大事ですよ。そう思って紹介しました。であともう一個はですね、最後は皆さん知ってますよね、この野球の日本の野球選手の、大谷翔平選手、翔平大谷とよく言われてますが、今アメリカのドジャースという、チームで野球をやってます。すごい野球選手と言われてるんですけど、この人やっぱりすごい人になった、すごい選手になるためにはいっぱい練習もするんだけど、たくさん計画も立てるんですね。プラン、どうやったら
僕は野球選手になれるんだと、どういう練習すればいいんだろうかというの。これ大谷翔平選手が高校生かなの時にどういうふうに目標を考えたのかというのが、とても有名な話があるんですね。目標の立て方、考え方です。で、それを私の YouTube で紹介しました。で、この考え方はみんなに使えます。私にも使えるし、というか私も書いてるし、それをノートに書いてるし、皆さんもこの方法を使って自分のやりたいことを実際にできるようにできます。だからタイトルが夢を叶える方法なんです。あなたの夢を本当にしましょう。はい。Dream come true です。そう。だから、まだ知らない、どうやればいいのっていうか、大谷君はどうやって本当にすごい選手になったのっていうのを知りたい人は、ぜひこれちょっと見てみてください。これはね、私の YouTube のライブじゃなくて、はい、普通のアーカイブの動画、ポッドキャストの方に入ってます。はい。すごい参考に使えると思いますよ、皆さんね。うん。はい。ということで、思い出してください、皆さん。私は2024年何やるんだっけってね、思い出して。はい。もう、何も考えないと終わりますよ、2024年ね。そう。まあ、それ私もそうですから、そう。私もそういうふうに、今日も終わっちゃったね。毎日終わるの早いでしょ。そう。だから、それじゃダメだから。そう。ということで、ちょっと毎日もうちょっと、なんか楽しく、そしてよし生きたぞって思いながら生きれるように、私ズームレッスンもやってます。はいそれ何ってね、楽しい授業をやってますね。とにかく楽しいですね、この授業をね。ビジネス日本語をですね、クラスの皆さんと一緒に勉強してます。はい。電話の勉強、ビジネス電話の練習とか、よくやってます。あとメールの書き方、ビジネスメールの書き方。はい。もう分かんなくてドキドキしますよ、きっと皆さん。どうやって書けばいいの、日本語で何こうやって書いたら失礼ですかとか分かんないとかね。はい。いいじゃないですか、そういうふうにって思う日が1年の中で何回か1回でもあるだけでも楽しいと思いません？そういう授業じゃないけど、いろんなことが私と一緒に勉強できますので、はい、一緒に考えながらビジネス日本語こう自分のものに体に入れてくださいと思って勉強してます。一緒にね。ズームレッスンとか、会話の練習もそうですね、やってますよ。楽しいですよ。あとはプライベートレッスンもやってます。これはJLPT のリーディング、読解の授業をやってもいいし、会話の授業やってもいいし、ビジネス日本語でもいいし、はい、JLPT が近いから JLPT のテストの勉強やってもいいし、もう何でも OK です。私教えられますので、はい、レベルも N5 から N1 レベルの人たち、どんな人でも私教えますので、よかったらね、2024年私と一緒に勉強してみましょう。はい、きっと何か新しい発見があります。はい、あなたは新しいあなたになれると思います。本当に。はい。知らなかったっていうことがなんかあると思いますので、はい、よかったら来てください。Zoom で一緒に勉強しましょう。はい。ということで、これはですね、詳しくは私のオンラインレッスンのリンクから見てください。このリンクは今日のディスクリプションと、メモじゃない、なんだっけ、コメントか。皆さんのコメント書いてくださるメッセージのところにもリンク書いてありますので、詳しくはそちらを見てみてください。はい。ね、ということで、ぜひ皆さん、私と一緒にだし、できれば私と一緒に新しい2024年あと6ヶ月、残りの6ヶ月を楽しく、そしていい2024年だったなって思える6ヶ月にできたらいいですね。はい、楽しいと一番いいですね。だって皆さんいつか死にますから、いつか死ぬんだったら楽しい方がいいでしょ。はい、と私は思います。本当に。はい。本当にそう思ってます。はい。ですので皆さんぜひちょっと今年どうしようってもう一回考えてみてくださいね。はい。